今回は UCN ゲージにて時代を超えたクロスオーバーが実現に対するネットの反応を紹介します。それではどうぞ。エンジェルハイロー攻防戦を UCN ゲージにて3作品をクロスオーバー、ユニコーンと F91 と V2 か。 F91 系統とビクトリーの共演は見慣れたけど、ユニコーンはさすがに半世紀前だから新鮮だな。クロスオーバー企画とはいえ、宇宙世紀でトップクラスにやべえ戦場に参戦しちまったな。歴代主人公が並ぶので、敵は強ければ強いほどいいとされている。ユニコーンさんなんて新装備士さんなんてまあ、気合が入りまくってますわね。あんまサイズ差感じないな。ユニコーンってミュートかダブルゼータよりは小さいんだっけ。ユニコーンがユニコーンモード時 19.7 メートル、デストロイモード時 21.7 メートル、ニューが23メートルだから小さいね。クロスオーバー UCE 新規キャスト一覧。C ブックはかなり似てる。そっか、C ブックの新キャストの初お披露目でもあるのか。今初めて C ブックの声聞いたけど、もともと肯定するつもりだったとはいえ、マジで違和感なくてビビったわ。声優ってすげえ。C ブックに合ってるな。声誰だろ？佐藤拓也。ビルドファイターズの名人とか G レコのマスクやってる人。また乗ったモビルスーツの数が増えたのか。すげえ、もっと佐藤拓也感強めかと思ってた。マジすげえ。さすがに遠間由美さんと掛け合いになると声の若さを感じてしまうが、全然許容範囲だわ。何かしら新録ができるようになるのはいい。セシリー支援を頼むの部分マジで雰囲気あるな。なんとなく金ケブ寄りな感じだけど思ったより声違和感ないな。声は似てるから辻谷さんの独特な滑舌再現できたらもうマジで完璧だな。このメンツならザンスパイン出ても問題ないだろうね。G ジェネでお世話になったあいつがいよいよ映像化は胸が熱くなるな。多分伏線。こいつ出るなら確定やん。同じ G ジェネオリジナルのリグリングが出るならザンスパインが出なきゃおかしいまであるな。ここで出なきゃあと10年は出ないかもしれん。これで出るならザンスパインプラモかもありだな。ビギナロナのプラモを頼むよ。G ジェネオリジナル機体はどんどん追加してもろて。F91 のベスバーがなんか違わない？追加されてます。ツインベスバー。なんかのゲームで見た記憶があるな。ツインベスバー見た目はともかく戦艦のビームシールド力技で貫くのえぐいな。ベスバーにしてはビーム遅すぎない？なんかゲロビになってるし、速いから強いのはずでは。ベスバーの正式名称を言ってみるんだ。バリアブル、スピード、ビームライフル、略してベスバー。可変速ビームライフルなので速いのも遅いのも打ち分けられる。ベスバーは速度を変えてビームシールドを貫通させたり装甲に大ダメージ与えることができるぞ。なおビームシールド貫通するのは高速モードだ。遅いビームでシールドに負荷かけて割ってる感じだろうかね。普通に高速ビームで貫けばいいんじゃねとも思うけど。着弾タイミングずれてるし、高速モードでシールドに負荷かけて高出力モードを本体に打ち込んだ感じか。そんな感じだね。方針が増えたツインベスバーを活用してるシーン。撃った時点では細かったビームが着弾時には極太になってるのが、拡散しきっててビームシールド貫くほど威力なさそう感ある。敵艦との距離も開いていたから無理もない。威力が距離減衰するからこそ、速いビームと遅いビームで時間差攻撃してシールドを突破したのでは、という見方もできる。突破口を開く。は説得力あるわけだ。強い。ただまあ、F91 はこう、構えて撃つより、流れ作業的にさらっとエグい攻撃をして欲しかったな。この映像だとちょっとどっしり構えすぎというか。そこはまあソシャゲ用のアニメだから、と飲み込むしかないね。ボッタチベスバーは気になるけど、ユニコーンの割り込みからのメガランチャーでゾロアット爆散は結構好き。ユニコーンの新装備はほんと福岡乳ガンのロングレンジフィンファンネルみたいな武器なんだな。ロングレンジフィンファンネルかっこファンネル抜きって感じ？それは普通にゼータのハイメガランチャーなのでは？あれも先端からサーベル出るし。
V2 にも新装備をお願いします。あれ以上何を追加すればいいのか。足りないのは実弾武器かな。でも豊富なハードポイントに適当なミサイルでもつければ解決するしな。つけるか。機体に原子破壊光線、アサルトバスターだと腕も胸も腰も背中も何かしらがついてるから、そこから何かを追加するとなると足か頭部くらいしかないな。そう考えるとおでこビームは真面目にありかもしれん。ディスラプターとまではいかなくても、不意打ちに使える程度のビーム砲をさ、足だとクロスボーンみたいに足裏ダガーとか？どっちにしても新装備とするには地味。おでろが完全にカズマさんで笑う。おでろが生存する未来を。中の人が収録現場で監督と目が合わなければ生存できるよ。今回はクロスオーバーのオリジナル世界だからおでろさんもきっと生き残れますって。やってることはスパロボ G ジェネと同じだからね。それがフルボイスなのが嬉しいよね。自分、G ジェネネオ好きだったから今回のイベントも好き。ネオだとウッソはフロスト兄弟と戦ってたな。くしくも同じエンジェルハイロー戦だったし。敵もクロスオーバーしてるの？クロノクル頑張る。クロノクルがすでに苦虫を噛みつぶした黒い顔になってるの笑うわ。こんなん自分以外制御不能なメンツだもんな。左からやべえ男、クロノクル。やべえ女、やべえ男。クロノクルはカテジナさんだけで手一杯なのに。カテコー一人ですら魚教えてないのに、こじらせた男二人追加は無理ですよ。助けてよマリア姉さん、助けてよ。クロノクルアチャー、レイは最新のゾロアットちゃんですか。強そう。一体あたりクロスボーンガンダムでどっこいな性能なのに F91 で対抗してるのヤバくね。まず F97 と F91 は得意分野が違うだけでそんなに大差ないぞ。それでもクロスボーン VS ゾロアットはなかなかショッキングだった。機動力で少し上回れるかも。レベルとはゾロアット強い。最新鋭機が数年で量産機に並ばれるのはまあガンダムではあるあるだが、それにしたってザンスカールモビルスーツは上から下までバケモンばっかだからな。クロスボーンガンダムのビームザンバーでもビームシールド破れないので F91 だと出力的には辛そうである。ゾロアットは言うほどザク枠でもないからな。宇宙出てからしばらくはずっと中ボスに限りなく近い雑魚だし。それでもベスバーなら、ベスバーならきっとなんとかしてくれる。技術的な差が50年以上開いてるユニコーンもいるんですよ。おめえはオカルトパワー全開にしろ。ソースやーなんとかなる。ゾロアットはいかにも敵役モビルスーツって感じで好き。マッシブなデザインもグッド。リグ射光も良かったぞ。何が出てもウッソ、Cブック、バナージの3人なら負けることはないだろう。UCE って今から始めても過去のアニメムービーとか見れる？普通に見れる。各エピソード個別でプレイできるから時間もいらないし戦力も育てなくても大丈夫。ありがとう。リセマラしてみるか。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録お願いいたします。